俺にもできる車庫長セッティングというわけでやってきました日光サーキット。まあまあ峠乗りのサーキットでサスのセットアップを実験。まずはショップの硬さをいろいろ変えて車の挙動をチェックしよう。さあとりあえずはですね、一発目前後ともフルハードで行ってみたいと思います。匂いのすげえオーバーだなこれ。さあ続いてはですねフルソフトで行っていただきましょう。行ってきます。うわアンダーだ、アンダーアンダー、なんか立ち上がり割といいんじゃないですか。いやー硬い、柔らかい。やっぱ柔らかいとすごいですね、ノーズダイブがズワーってくるから一気にリアがザーって流れ出して、なかなかこれは硬い方は硬いのは硬いのでいいんですけど、進入での流れ出しはとてもスムーズなんですけど、立ち上がりでトラクションが足りなくなっちゃってね、どうしても前に進まないんですよ。で柔らかいのは逆に立ち上がりはいい、立ち上がりはいいけども進入が全然ダメだと。よし、じゃあ続いてはですね今度前後を変えてみましょう。フロントをフルソフト、リアをフルハード、これでちょっと行ってみたいと思います。さあじゃあ続いてはですね、フロントがハードのリアがソフトというバージョンです。了解。先生一つ。一応前に進むよやっぱ。進入でもオーバーすぎず、立ち上がりでもオーバーすぎず。さあ今度は前後の日を変えてみたけど、はい、最初言ったのがフロントソフトのリアハード、ハード、ドリフトパターンかなみたいなね。そうですね、もういかにもドリフト前は沈むわ、後ろは出るわ、トラクションはかからないわもうケツ出っ放しから出る日まで出っ放しですね本当は2つのコーナーでも一気に1つになっちゃうっていうのはね。ドリフトセットにはこのパターンかな。パターンですね、これが一番いいですね。もう進入からオーバー、進入からオーバーですね。フロントが沈んでそのままオーバーが出る。アンダー出なくていいね。アンダー出なくていいですよ。ロールアンダーは出ないかね出ないです、ここはね。なるほど、逆のパターンはフロントハードのリアソフト、これどっちかっていうと走行回向きみたいなね。タイムアタックに行く方向性にはこれがいいかなというパターン、ちゃんとフロント進入もスムーズに入って、立ち上がりも流れててもどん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 リアにトラクションかかって蹴飛ばしててくれる、さあということでですね、ペインの金沢さんです。こちらの方が、今回のダンパーを作ってきていただいた方なんですけども、このダンパーをちょっと説明していただきたいんですよね。はい、今日持ってきたのはですねタイプ HA という、16段の調整分水力調整機能付きの、触覚ボディです。でストリートセッティングでですねフロント10戻しぐらいですね、でリアが8から10戻し、このサーキットですとフロントが8戻しぐらい、リアが8から10戻しぐらいがおすすめです。あの戻していくと柔らかくなる。そうです、締め切りをベースとしまして、はい、戻していくとあの柔らかくなります、はいはい。今度は車高を変えてテストするんだけど、車の車高ってどうやって変えるの？車高は、シートロックの下から、チューブの溶接部分の下側で、これを参考値にしていただいて、左右の車高を合わせていただきます。そしてこのシートとロックを回すことによって車高が変化します。たったそれだっけ。さて車高を変えることで車の挙動がどうなるのかチェックしよう。ノーマル車高かっこ悪い。ノーマル車高っていうのに乗ってもらいましたけど、どうでしょうかね、フィーリングは。怖いなんでよ。怖いっすよ、もうすごいフロントノーズダイブするし、それでもうリア流れ出したらもう全然止まんない、横流れていっちゃって。いいじゃないの。
止まらないっすよ。自分の運転に車が言うこと聞いてくれない状態全然ダメ。続いてはちょっと車高をいじって車の挙動はどうなるか実験してみたいと思います。さあ続いてはですね、この通りに車高がすごく低い状態、バンプストロークが少なくリバウンドストロークが多いという状況です。先ほどはノーマルで走りましたから、リバウンドストロークが少なくバンプストロークが多いという状態ですから、今度は車高の比較ということで。わかりました先生。はい。殴られたのかお前その目は。ノーマル車高から一気に車高ターン。ここまで違えば動きもかなり違うはず。ではベタベタの車高でテストしてみよう。あ、ダメだこりゃ。なんか変な音してますよ。まあ今ですね、一番車高を下げた状態でとりあえず出てったんですけども、この状態だとインナーフェンダーとのクリアランスがもう 1G 状態でも20ミリあるかないかっていう状況なんで、これじゃちょっと走行ができません。この中のタイヤハウスの中に入ってる配線を飛ばしちゃうんで、走行ができる状態の一番低い位置でチェックをしてみたいと思います。フロントバンプラバーついてんだこれ。これアンダーだ、新アンダーの立ち上がりオーバー。さあ車高の違い、はい、どうでしたかね。いやもうこんだけさすがにね、車高落としちゃうと、もうハンドル切っていくと、もうそこでフロントのあのショックのバンプラバーですか、バンプラバーついちゃって、ただのアンダーが出ちゃう。あ、バンプストロークが足んなくて、ついて出てくる、どうしても曲げなきゃいけないんだったら、もう一気に急激に曲げてやんないと曲がらないですね、もう。というわけで皆さんお分かりのようにですね、車高は高すぎてもダメ、低すぎてもダメということでですね、あまり具合が良くないようですね。で今度は一体どうするの。さあそれではですね、今回、一番いいと思われるストローク量が取れる一応車高にしてみました。フロントがノーマルに比べてマイナス45ミリ、リアが、マイナス30ミリっていうことですから、一発これで行ってみてください。ここでどうだ。あ、ノーズダイブがやっぱちょっと大きいな。立ち上がりは割といいの。どうかね。いや、だいぶ良くなって。だいぶ良くなった。もうストローク量がバッチリですね。バッチリ。もう少し、もう少しノーズダイブをね、抑えてもらえれば。あ、じゃあまたダンパー固くできるから。あ、そうですか。じゃあちょっとフロントダンパーを固くしてみましょう。はい、お願いします。ダンパー調整というのは非常に簡単です。よしよし、ジャックアンダー。よしよし。トラクションも OK と。どう？ OK です。 OK ですか。いいところです。いいところですか。さすが、さすが山賊レーシングドライバーありがとうございます。どうしたのその顔、殴られたの。いや、ちょっとだけさあいかがだったでしょうか、今回の車高調企画。皆さん車高調つけててもですね、一回くっつけたらそのままというわけじゃなく、今回みたいにいろいろいじくってみて自分の車に合うセッティング、これを見出してみてはいかがでしょうか。まあ、今回は特別にですね、自分の車で悩んでるものがあれば、今こういう状況なんだけどどうセッティングしたらいいか分かんない人はこの辺にですね応募していただけると、もしかしたら答えるかもしれません。以上、また次回をお楽しみに。